1回戦第1試合先鋒対決始めます。盛り上がっていきましょう。パフーパフードンドンドンパフーパフードンドンドン。さあというわけで、頑張ります。ジョーカーユンとしのぶユリアン、これ予選で当たったと言ってジョーカーさんがちょっと嫌な顔してましたね。そうですね。これはどうなんでしょう。ね、ジョーカーは確かね、はい、三つどもえまで行って、三つどもえ行ってますね。あ、2周目まで行ってジョーカーが最後決めたんですよ。はい、今日調子いいんですよ。マジか。はい、この横須賀のユン使いで AF が、本当に高校の先輩らしく、AF の高校の先輩、そう F が先輩なの。先輩後輩コンビなんですよ、これ。そういうことね。はい、とっても仲良くゲームしてて楽しそうでした。さあそしてしのぶも、まあちょっと今日調子悪いかもしれないけど、あ、そう、まだちゃんと結あの勝ち負け出てないかな、ほとんどあんま動きよくねえんだけど。さあ金中継からうまい、しっかりしゃがっちゅう2勝痛えなこれ。いやーユリアンかなりきついっすねこれ。一本使えるが一瞬ガクガクした。待ってくれ。リバサ表示見えちゃったんでカンニングでしたね今ね。そうだね、暗転時でいい緊張系もーい。さあユリアンもう2手ぐらい必要。おお、交通事故だったなあれ。まああれガードしてね、分かんなくなっちゃうからね。そうね。ああ、まあどっかでもう体力ねえからタックルエイジスで。そうね、大タックルが当たってても今コンボで殺せたか怪しいぐらいでしたから、ね、なるほど。さあ第2ターンはユンの幻影からスタート。プロービーはそう、前回と一緒、チバッチとかだよね。そう、一緒で、ボスさんとで、準優勝だったからもう一回ね、優勝狙おうぜっていうことで。なるほど、リベンジです。さあそんなね、プレイもクーペンもだいぶ強いチームが、まあ当然っちゃ当然なんですけど、ガンガン入ってきてることで。うわ、うまっ、うまいっすね、怪しい。うわー、ホームラン打たれた、入った、落とさない。場外まで飛んでったね。最後コボクなのはしっかりしてますね。ただ結構やんちゃで、さっき V スラとかしてましたからね。まあ最強だよねあれはもう何やってもいいよね。そう、ショーン5出るよね。ショーン5って初？初です。おお、あのついに今年、はい、プレイで全キャラが揃います。なるほど今シーズンのプレクーペレーションで、はい、アニバーサリーじゃないですか。20年経ってやっと揃いました。20年越しの全キャラ揃った、まあ、ようやく、ね、あのショーンさん、あのシャンピーさんとかほらグーピーに参加した人はいたけど、プレでショーン5は初です、完全に。ああ、ある意味完全体になったクーペかもしれませんだね、はい、いやー、わかんねえよ、まだ見ぬショーン使いが今年大暴れ、来年大暴れしてくれるかもしれないけど。ありますよ、ありますよこれは。さあ失礼、画面はこれはイアンですね。イアンがね、すげえ調子よくて、プレーオフがね、確か元気のとこ3立てしてたんだよな。元気、テンプラ、ルーを3立てして上がってきたんだよな、これ、イアンが。しかし、ジョーカーが押せ押せムード。ジョーカー、やはりジョーカーなんですよ名前がね、なかなかかっこいいよね。本人ビジュアルがいいんだけど、マジな高青年なんだよな。俺もジョーカーみたいななんか名前が良かったな。俺もリングネーム変えていいかな。今さら？え？何する？ジョーカー。俺もなんかゼロとかがいいな。この年でその要素にハマっちゃう。え？いやなんかジョーカーに匹敵するのってもうそういうのしかないよね。だってゼロって呼んでも絶対返事しないでしょ、うん、呼ばれられてないから。いやだって、いや私はゼロっつって自分で言うのはいいけど、じゃあゼロって俺呼んだら絶対来ないと思う。ゼロとは記号だっつって。えマジルシファーさんバカにしてんのって言われるよルシファーさんバカにしてんあげて、あ、今年はあの厳密にピロです。今年はルシファーさんちょっとなりを潜めました。さあこれジョーカー二立てして YSB 大将ですね。やべ、ジョーカーじゃなくて俺の場合ババになってる。ババやべえ。ババじゃないでしょ。
アラフォー中には見てられない。マジレスしてきた。ゼロいいじゃんね。さあ、わさびさん配信に出れば、パワー3倍なんですが、まい。そうそう。あ、ゼロスリーうまいね。確かにうまい。よく知ってるね。俺ゼロスリーだ。ゼロスリー勢だから俺。サードはエンジョイだから。これこのままジョーカー3打でいっちゃうのかな。マジ。あ、それは届かなかった。これいい調子ですよ。まあ、もう一回幻影使うぐらいのノリになるのか。ああ、いい前キープしますね、しっかり。先月の配信はマジヤバかったからな。最強だった。最強だった。だってマチニーとコウシュンさんと、あと誰だっけ、あとか逆算してるやつ。そんなチームあった。完全な MVP でした。さあ、ジョーカー、サンタでリーチ。やべ、司令とツイッチのコメントの方でゴミ長さんって言われてる。俺のリングネームの話の時に多分さっき切れそう。右見たら、そうね、右見たらいきなり、あの、最近は両方で配信しますか。1個だけなんか1個だけ、まあツイッチの方もやっぱ悪のオーラがちょっと伸びてしまってますね。1人被害者がかわいそうちょっとね。彼を助けないといけない俺は。ちゃんと第4試合で助けられるかどうか、はい、期待しております。これはあ、表落ち。あー、うまく逃げられた。これはサビさんきつそう。鉄山発動。あまり派手な固めはいかんず、無理せずって感じですね。やんちゃもするんですが、こういうじっくりムーブもできる、動きの幅がある上階読みですか。ちょっと待てしん。やべ、強いなゲージ。だいぶ安定志向でやってるね。いやー、残り時間が27。幻影発動バーム。怖っ。拾えない。マジ何あれ。ない。何あれ。すげー。何あれ。変な動き方したね。これはもしもしですよ。これこれ電話するやつじゃないですか今の。ゼロドット今の真偽ですよ。相当ジャンプ台系完全に地球の重力。あ、あれ。いやでもこれダウン取っちゃダメでしょ、やっぱり。あ、やっぱり。すわー、こわー、当たりなかったジョーカーさんだで。いやー、すごいねこれは。びっくりだわ。やるキャラによってね、動きの質が全然違った。いや、マジ強かった。さあ、じゃあ続いていきましょう。ちょっと見えない。桜田ザビコロバーサス、熱がりおしゃまぶ後藤。横須賀ね、レベル高いですよ。強い強い強い。あの、純ちゃんダードとかね、夏の陣とかだと毎回あの、結構活躍して来てくれたりするんで。あ、そうかも。そうそうそう。向こうもやるゲーセンあるよね、確か。横須賀も、ね、横須賀ゼロワンってのが1個。あ、ゼロワンっていうの。そうそうそう。あ、じゃあいいじゃん。ゼロワンからジョーカーとゼロが出てくるみたいな、かっこいいね、なんか。富に横須賀線なんの。俺、いや、違う、俺じゃない、ゼロ。俺じゃないから。いや、何言って、なんで中身、なんで中身俺になってる。ごめんごめん、でもゼロが来るの、ゼロが。何言って。そんなにやりたい。え、やりたい。ちょっとに、あの、やりたくなっちゃった。いや。いや、多分相当な、相当な出落ちを。出落ちってレベルじゃねえよ、本当に。相当な出落ちを任せられるみたいな。いやね、数ある格ゲー、ハンドルネームありますけど、うん、ゼロってつけてるやつおる。おらず。おらず。俺聞いたこと、割とイベントでいろんなゲーセン行くけどなー、聞いたことないよ。桜田コロザビいますか。桜田コロザビ、え、ザビさん。あ、もう試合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 コンパネ決めて戦法決めといてくださいね。あ、丸って書いてゼロと読むギルティー勢で一人いたの。あの、ちなみに仕上がってる人で、うん、あのね、電撃勢だったかな、女子トイレって人はいます、はい、あー、マジか。女子トイレっていうリングネーム使って。女子トイレだっけ、誰だっけ。
ブレアクかな。本当に。そう、あのしかも強くて声優さんが呼び込むんだ、それで女子トイレっつって。マジか。それやばいね。女子トイレ優勝だっけ。確か優勝したのかな。すげえな。女子トイレで優勝したよね。女子トイレで優勝とかってなんかもうパワーワードすぎてやばいんだけど。いやこっちもね、うん、そういうイベント運営殺してくるよね、これね。殺してくるよ。こっちもプロですから、うん、ちゃんと呼びますよ、うん、大きな声で、うん、女子トイレさんっつって、うん、鋼の心で呼びますけど、うん、内心は結構ドキドキしてますよ。やっぱそれぐらい心臓が強いってことですね、強い人は。確かに。そんな名前を呼ばれたところで動じないと。動じない。だからピエロなんかがあっちゃこっちゃであのエスカレーターでピエロピエロ呼ばれて、うん、まあ黙れっていうのじゃまだまだだと。いや多分黙れって言ってたけど受け入れてた。なるほど。ピエロっつって。そうだね。そう。あ、さあ試合の方が始まったようです。オシャマンボバーサスザビト。スパロブ勢だ。スパロブ勢なんだ、富永さん。あ、そういえば始まりましたね。ヒーローユイカと富永ユイですね、もうね。新しいスパロボ発表しましたね。はい。あれビバップ出ててマジ弱そうだと思った、はい、どうなるか全く分かりません。予測不可能です。絶対使えないじゃんあれ多分、はい、補給と修理だけでしょ。そう。他の要素なさそうだもんあれ、うん、あとはなんだ。あ、試合始まった。さあ始まりましたね。さあおしゃまんぼ、公演時代ということで、最近はいわゆる公演時代の海外枠。あ、そういうこと。そう、海外で連れてよく一緒に来てくれる。先月も来てくれた。あー、でも最近やってんのかね。やってるっつってた。おー、フーペも出るみたいで。おー、そうそうそう、あのね海外で多いと、うん、翻訳に大変助かっております。だってもうね、おしゃまんぼエーペラなんで完全に。あー、じゃあもうとりあえずおしゃまんぼさんって言っとけば。そう、さんっていう感じです。で、竜としてもかなりキレのある動きをするリュウなんですが、さあザビシステムにどう立ち向かうか。あー、仕込んでる。お、風神すかしですね。そう、いやでもね、プレステ4かさ、ニンテンドースイッチを買わなきゃいけなくなっちゃってさ。あ、ついに持ってねえんだわ。え、トミー前の X とかどれでやったの。あれはビータでやった。そうか、まだビータでしたから。さすがにもうビータはないもんな。嘘、終わった。ワコン。ちょっと辛いね。どっちか買わざるを得ないですね、それは。たい平さん使ってないプレステ4とかあるでしょ。なんもあるんかよ。なんで普通のやつが2台ぐらい。ちょっと一瞬貸して、一瞬。ちょっとだけでいいから、ちょっとだけ貸して。プレステ4あるけど、俺一応アリコレやってるもん。そう、ちょっと触ってる。あ、まあ熱帯とかやってないけどね。あ、そうなんだ。 X 今ちょっとやってるんで、最近。ちょっとその辺の練習して。マジか。うわうわ、これ言ってる間に。さあ、失礼失礼。ザビが勝利ですね。PS5 はいつ出んの知らないよ。なんで俺に聞くのよ。ね、そうだね、マクロスみたいに強いかもしんない。さあ、わかんないもんね。暑がりかな。暑がりさん、公園時勢同士と言っていいんじゃないでしょうか。はあ、ははあ、さあ、エレナかヒューゴどちらにするか。おしゃまんぼリュウに対して出すのはヒー…あ、じゃあダメだ、ごめん。おしゃまんぼ今死んだのか、失礼する。これどうすんだ、ヒーリングなの、これ読み合ってんの、これ。さあヒーリン グ、マジ。なんか豪気の破壊力だと飛び通ったらヒーリング分一発で終わっちゃいそうな気もするけど、なんかどうなんだろうね、あんまり機能するのかしないのか。まあ全キャラヒーリング説ってのは一応あるんですけど、そのしっかり全キャラヒーリング説ある。そう、しっかり立ち回ればね。ああ、そう、結局体力食らわなきゃ体力回復するのが強いだろうみたいな。なるほどね、うん、それはなんかもう求道者のサードだけど。うん、さあザビが調子いいですね、これ。本日の対応戦が頑張っております。スコア巨人。あー、投げしけ確認。ぐるぐる減るね。ヒーリング使えずに終わりそう。うお、止めてラウンドアーチ。おお、追いついてきた。やばいね。おお、マイセあるよ、これ。これありますね。おお、打ってきま、投げて中断。
そうだ、あー危ない。でもこれゲージ、あーここで EX マネット、これ EX 技使いづらくなるよね、やっぱヒーリングなるんだけど、ガンガン最後使ってったね。なんかその使いどころがマジで難しそう。そうだよ、なるべくヒーリングに使いたいじゃん、うん。だ言ってたのは、うん、ラウン満タンで次のラウンド行くとかすると、うん、要するに最初に吐く分どうしようかっていうのはすげえ迷うんだって。 EX 吐くかどうかみたいな。さあ、メッパ入ってラウンド8、やっぱ見せられると怖いですね、あれね。やべ、ワンチャン、あっ、ああ投げかけたか。打っていく、前足もう一回寝かしたら、あヒーリング入りますね、怖い、ヒーリング入りますね、これね。投げか昇竜どっちか、バックステリーヒーリング、うわー、うまい、釣りに使った、うまいうまくね、今の釣るね、釣りだった、釣りだったですな。であれさ、短く回復するのとさ、でかく回復するのって選べるんだっけ。途中でキャンセルできる、あ、と途中でキャンセルすればいいんだ。だから最速だと結構短いのよ。あー、いやー、これは作戦勝ちでした。やばいね、これ。あ、でもエレナに対してアレク出すのか。これはでも、そうどうなんだこれマジか、そういう作戦なのか。まあそうか、コロがいけねえのか、エレナだから。あー、でもじゃあこれあれだったね、ザビさんがそう倒さなきゃちょっと危なかったのかもしれない。ちょっと見せ所だったんだね。でも追い込まれましたね、これで。あ、でもダメだこれ、桜田はアレクじゃなくて桜田だったみたいな、そういう試合になるかもこれはやばい。さあ今度はエレナはヒーリングではなくブレイブ、うお、そこパワーボール。でも桜田さん、そんなキャラさも覆してように見えたが、発がありましたから反撃。わお、ノータイムで打つもんな。おお、いいケア、ゼロドットかな、打っていく、持続ラウンドアーチ、マジやる。これは繋がんない。あれコンボ難しいのかな。うお、まだ残ってるが、まだ打つのが桜だ。危なくね、危なくね、それ大丈夫。昔ちょっとヒヤッとしたよね今ね。昔なんだっけ、マジ桜田を暴走ダンプカーと言ったやつがいない、いたとかいないとか言いましたが、うんうん、完全に暴走っすね。暴走してたね今の。完全に暴走してるじゃないですか。力強さで、いや天下一品です本当に。大平さん、50円玉の両替機が詰まりました。え、あ、コインシューターが、コインシューターがぶっ壊れました。あ、そう、脳筋トランポリンだ、これか。脳筋トランポリンになってるのがあるんだ。なんだっけ、ヤバンパクのね、うん、あの二つながあったんですよ、あの代表者のやつで。もう、あ、あの PV のやつか。そうそうそう、あれ脳筋トランポリン、脳筋トランポリンだっけ。いや、これ考えたやつはマジ天才だと思ったわ、うん、そうだね脳筋でトランポリンやってた。トランポリンはそれはすげえわと思ったもん。でもなんか不思議にね、桜田飛び通すんですよこれ。さあ、そしてエレナを下して大将後藤だっとり、今日後藤さんが大暴れ。おー、後藤さん、そっか。だから国風呂、早尾をサンタデです。本当にで、そのチーム落ちちゃったんですよ今日。え、マジ落ちちゃったんです。まあ大暴れですわ。ほんとだね、はい。さあどうなるかですが、ただね、桜田多分ダド強いんだよな、今までやってっから。まあ確かに慣れてはいますよ絶対慣れてるよね。じゃん、ここは PC、 高いゲージが1本、あー漏れちゃった。エクセルボー、ボアシパワーハボム。あと桜田ね、ため復活すげえうまいんですよ、うん、マエステワオとかマエステエルモとかすげえやってくるんで、これは届かない。あー、だけど悲しい姿だった。あすげえな、前か下引いていく。アレクに対してあの下風呂取った時の気持ちよさと、取られた時の悔しがり方やばいよな、うん、なんでお前下段安いのにいちいち下入れるんだよみたいな。ふざけんなよ、ふざけんなよ。アレクを下、アレクに対して下を入れるあの快感ってのはありますね、確かに。今のレード出た時点であってはまあちょっと離れてたもんね。そうね。おお、マジかぶった。
ちょっと遅かった。コアコアコーク。おお、大ノリノリやん。これはすごいっすね。今日すごいよ、後藤さん。マジ中堅。後藤さんは多分大将じゃないかな。後藤さん大将です。で、大将対決でコロか。コロ、オロなのか。これありますよ。まあオロも一発中盤当たればあるけど、ダットリもゲージがあるところをこか投げれば、これありますよ。ありますね、はい。ダットリにこれワンチャンありますよ。これ通常のこの技の振り合いはあんまり相性良くないけど、そうだよね、近づいちまえばありますよ。これ画面足行きゃカニ祭りも入るしね。あーっと2音出なかったか。おー、上からマジめんどくさそうですね。いやー、オロの敗戦だって咎められるやつあんまりいないんじゃない。あんまり、ね、正直あんまりいないよね。ないよね。うわー、走って逃げて残る。あー、ブロ読みの2音ギリギリゼロドットかな、うん。ああいうの結構考えてるんですね、コロボ。あー勝負。あー、こういうとこは打ちます、この人。これね、本当闇を見ましたね、今ね。闇ですわ。最後しっかり EX 使いましたね。おー、危なっ。ツエンダーね、マージ EX オニアンマーはね、 EX、まあ勝利系の技でも屈指の強さだと思いますね。おっとっと、後ろ投げ出さない、下り陣中で横ばってったか。さあ、効果入る。やってきた。まだまだはめていく。たまる、ダブルアップ。ああ、思って、こういうのが闇ですね、もう本当に。これはちょっと闇だったかな。さあ、まあ大将コロスケ踏ん張って勝ったのは桜田、ザビすっげえザビ頭撫でてる。そうですね、もうだってでコロでしたね。コロ、まああれですね、サードのアクといえばコロみたいなイメージはあるのは、まあ、当然ですよね。あのプレイスタイルと、そしてあのたまにマイクを持たしたところでなんか本当もう地獄絵図みたいになるっていう。一回クレーム入りましたからね。おい、ちょっとあれは何だと。なるほど。あいつら一体何なんだっつって。すいません、次行きましょう。大貫太平一世 VS キー直近刺激、行ってきます。あ、太平さんだ。はい、今日まだ0勝なんで。だってまだ試合してないんじゃない、0勝つってて。0の2です。もしかして俺がゼロってつける前に太平さんがゼロってつける可能性があると、そういうことですか。俺もゼロって言いたいっていう、そういう顔してたじゃん。それはゼロをちゃんと1か2にしてくるから待ってて。えあ、まあ、なんかあれだ、取れるよ、あれ、あの資格、あの資格取れるよ、あの資格取れるよ。そう、あの一級フラグ建築士っていうね、国家資格があって、国家資格、そう、一級フラグ建築士っていうね。うん、しげきさん、しげきさんいる、いたいたいた。ゼロ勝で優勝してゼロ平さんって言われて、それでゼロとして伝説になるっていうね。そこまでもうシナリオが出来上がってますね。うん、やっぱ一級なんだよな。やっぱ違う、やっぱり違いますわ。いや、ゼロ勝で1位に、ゼロで1位になるからこそゼロなんですよ。これはね、最強ですよ。この、そうですね、悪に認められし悪ですよ、これは。多分サード三大悪のうちの2人はもう今いますかね。コロとゼロ、かっこ大変、あとヨモダ、それがですね、サード三大悪ですね。S 級2人に、 S 級2人に0級1人。太平直近、太平三対直近さん。さあ、これ違う、コロ君にゼロなんかじゃないです。コロ太平かっこゼロ
読むな。いや別に大事な人抜けてませんよ、大丈夫ですよ。それ以外考えられません。やめて、このカメラの角度やめてあげてって、ちょっとあれアナウンサー入って、アナウンサーでコメント入ってます。ちょっとこのカメラの角度は非常に危険な角度になっておりますので、あんまり左上のあのワイプをみんな覗かないでください。やめろって。あの左上のワイプのあの誰が今やってんのかなとかって見ちゃ絶対ダメです。あれやっぱり太平さんさっき言ってたじゃないですか、言って一球が言ってました。ゼロはさすがにないと。一つ勝って1か2になってくるっつって、もう完全にやっぱ違いますね。一球の一球は違いますね。しっかりちゃんとみんなのこの期待に応えてくれる。大変さー、一級フラグ建築士合格。あなたはそれだけの力があります。ゼロ兵さん、ゼロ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 、これあれですよ、そうだ、あれ新宿ゲットでね、もうねゼロがね、あのみんなにこう称えられてる時みたいな。ちょっとゼロ、これであのマイクに戻ってくるメンタルあるから。ゼロ、ほんま。あー厳しいか。だから歩いて投げて、まあ無理をしないけど、トウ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 でしょう。ゲージも溜まってる。開幕発動幻影陣だが、ここは負けじと。おお、赤ブロマジ。まああのゲあの雷撃手をブロって何すんだろうね。最大投げか、マジか、最強。もう溜まってる。鉄山からの発動で固めて固めて、おここおすげえ、旋風立った。トウトウが厳しい。マジできる。おお、赤風呂狙って。ああこれはジャンプで抜けてって。We await your return, warrior.あ、そうそう、ゼロ兵ちょっと今ワイプに映らないように角度計算してるっぽいですよ。でも今ちょうど中国人になって座ってるんですね。で俺のこの席からそのゼロ兵を見ると、さっきのワイプを覗いてるかのような角度になってますね。俺の目にはあのワイプが見えます。ワイプの映像が。さあ来た。続いて登場がしげきさんですね。しげきさん、しげきさん対一斉さん。これは
ケンというキャラは割とユンにいけるらしいと。だがここはコンボが入っては痛い。そして逃げられない。あの最低空のジャンプダイパンが意外と逆らえないんですよね。強い。そしてホームランいったか。まあ、でもこれスリーベースヒットぐらいですね。いていて、でんでんでん。そしてこのゲージが半分溜まって、もうそろそろマックスまで行こうかなというところで、中足陣内が刺さってさ、表裏裏はしっかりガードしてて、さあここからどう切り返すか。刺激さん苦しい、ゲージもない、そして苦しい。投げしけ見て歩いて投げ余裕でした。ロクさんは決勝トーナメント進出しましたよ、確か確か。どこだろう、どっかいますね、ロクさん。いますいます。まあ多分次あたりにできますよ、次あたり。そしてこれは大将、大将キー君、キー君が大将で、ここはなんとしても、まあでも一斉さんとこの抜きさんを2人倒さなきゃいけないのは非常に苦しい険しい道ですが、行くっきゃない。だがこれは一斉さんを倒せれば大金星でリーチまで行けば、もうそれだけでキープ強くなったなみたいな。だけどこのコンボがしっかり、ゼロ兵さんまではいけるからね。ゼロ兵さんを超えるともうなんか段違いの壁がそこにあるみたいなね。今日のメンツを、まあ、実質2人で優勝できた、まあ、実質じゃん、ちゃんと3人で優勝できたら、そこにあの3人が入るんですよ。最強の最強最強最強の3人が入ります。ゼロ兵さん飾りですからね。うわー、これは苦しいよ。わっ、でもやっぱ2発目が当たんない。あー、詰めて詰めて。でもしっかりしっかりキャラ隊って感じで立ち回りで封殺。さすが一斉さん、しっかりゼロフェース。ちょっとゼロゼロ帰ってきた。ゼロマイク持てるから。どうもゼロです。さすが、どうもゼロです。ゼロきっちりな、やはりあの一級フラグ建築士の資格をあの取得しましたから。なんて言ったっけ、あの何ゼロゼロじゃなくて1か2にして帰ってくるって言ってましたよね。ゼロのまま帰ってきました。ゼロのまま帰ってきました。ゼロのまんま帰ってきた、ね、帰ってきました。ゼロのまま永遠のゼロ。次や、次永遠のゼロです。次そことの勝った方だからね。だからトミニーでや、次次トミニーのフラグの番だからね。俺はだって別に何も喋ってないよ。さっき何喋ったじゃない。いや何喋ってないよ。俺は俺でまあ一旦ね、一旦まあまだまだ次がありますんで。あ、そう。トミニーはここ踏ん張りどころですよ。そうだね。はい。さあ行きましょう。富永美村マイケル VS 新田よもだけいくんと。はあ、なんだこれ、テンション下がってるわけじゃない。下がってるわけでいいか。マレットが一回もボロなかった。恥ずかしながら帰ってまいりました。さあ行きましょう。ここはねかなり天王山ですね。天王山の使い方ってかな。さあどっちが勝ってもおかしくないんですが、先ほどのよもださん立てがあるのか、先方が誰なのか、この読み合いが含まれます。
いやーマジね、トミーガーが誰出すかなんだよな。俺今ゼロだわ、ごめん。いや、ひでえ試合だった今日は。恥の多いサード人生を上げてきやし、書きたい放題書きやがったこいつら、ちくしょう。ドミニーはヨモダに負けてもマイクに戻ってきてくれるから、この読み合いね、どうなんだろう。さあ、さっきはねありえませんとまで言いましたからね。もう一度三立てがあるかもと言ったら、ドミニーはありえませんと。さあ、先に決めたのかヨモダ側が。早く決めろとドミニー側は煽る。この読み合いあっちいな。K 君今日まだ出てないんじゃない？チームメイトが強すぎる。なるほど。予選は、ヨモダと、シンタの3立てで K 君が出ておりません。勝った方が正義でございます。正義をかけた戦いがこの大山にて行われます。ガチンコ悩みしてんな。これカメラ映ってると思うけど、左奥の方ですね。 K 君が暇そうにもう待ってます。さあ誰？お互い外してきた。K 君マイケルです。読み合ってるね君たち。君たち読み合ってるね。すぐ嘘つく。これが悪のなんですよ。これが悪の数軸の。あんた何なのよじゃあ。これが悪の数軸のやる手口なんですよ。これがドミニーが言ったならいいよ。マイケルだって話して何怒ってんの。いやいや、だって行くっつってて行こないと思う。だってえこれはゴムです。いや、ゴムじゃないです。これはゴム、ゴムじゃないです。これはゴムだよ、さすがに。どいつもこいつも格ゲーマーは嘘つきなんだよな。というわけで始まりました、ケイ君マイケル。さあ、今日まあそういう、まあ、作戦、割とちゃんとした作戦でしょうね。今日まだやってないから、まずケイ君みたいなノリなのかな。こいつだからパフォーマンスは重要、重要です。そしてケイ君はマイ、オーマイ、コパコパコパ EX ソロ。さあ、裏いったガド読みチュンリーになるのかな。これ結構お互いしっかり読み合った上での結果だと思いますけど、シンタはね、あのユンもケンも出せる。まあシンタいろんなキャラ出せるんで、そういう意味ではワンピー側の方が融通は効くっていう感じはありますね、読み合いとしては。さあ、まずはマイケル・チュンリー、小足中盤歩き投げ。うわ、目の前カッカカ怖い。2マックスのチュンリー相手にあんなのやられたら。2マックス近くだったか。投げき、投げる、小足カリシャ神ガード。そうね、かぶせとかっていう意味ではこのマニアックスルールにおいては一つ有利な点かなって感じですね。ブロギザー痛すぎる。タグルズ、うわー、あの前だが EX ソロで突っ込んできた。緊張系これは読んでいた。コーパン EX、 中盤の EX、 タリトーK 君の根性値。アマチュアだね。あー、しかし手前落ちに追い込む1回目。しかしこれでチュンリーはほぼゲージなし。はっけ、相打ち、ブロゲン百裂、ダッシュ中。それはまあびっくり、まあ珍しい。金太刀中継でいいのか。勝ったのはマイケル・チュンリー。さあ、シンタ、ヨモダ大将ですね。シンタが剣で出てきた。なかな
かチュンリーに対してね、そのダドが行くっていうのは、まあ誠を後ろ2枚って考えるとダドは残しって感じになるのかな。さあ新玉いけるケンチュン、明彦、投げが早い、投げる、スピバで暴れる、オッケー、大事、これはリバーサー出て、リバーサーで陣内で出してしまったというところが、乱戦安定してるね。さすがのさばきでしたね。さあチュワチュワ行く、炸裂、あー今多分迎え撃って上り下ろしようとしたのかな。オアコッパダブルは入らない。中大昇竜も一発、あはははは、これぞサードの読み合い壊しだいぶ待ち大昇竜ワンブロイエクス、うわー中パワーっけ、なんだ今の、え、そんなことあんの、途中で切れた、あーあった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 、え、なに、途中でだってコンボ用紙切れたよね。あーしゃがみぐらいで距離はぐ外れて、その砲翼の何足で当たんないとこがあったのかとか、そういう感じじゃねえかな。さあワンピー側大将よもだ、正義の名を冠した戦い第1ラウンドになるのか。何キャラかいますよ、あーマジか、いるんだ、めったに起きないよね、な他のキャラで何回か見たことあるけど、うん、剣で俺初めて見たかも。うわー下がりカニだと大剣歩き上げる、投げる、ブロって中パンコーク、スピバを打つが、おおガード大パン、さあだいぶ押し込まれたが、ここは勇気でボタンを押して切り返した。マコトはね何回か見たことあるわ、剣は俺はちょっと初めて見たね、さっきのやつは。大ここはダッキングアッパーでコークまで、まだスピアーツ、ブロカリまだ打つ、大パン、しかしもうガこういうのもやるんですこの男。正義の名を冠した戦い第2ラウンドに来たのは、お互いの雇用をかけた戦い登場、よもだ VS 富永。今日のメインイベントまであります、これ。まあまあね、予選での第1ラウンドではね、あのまずはヨモダがあの先手取ってますからね、これね。さあ、今日の聖戦です。今日トミニーはね、チュンリーに当たること多くて、ダブルほとんどか、カラクサすらほとんどやらせてもらえなかったみたいな試合多かったんですけど、これはどうか、勝ったら正義名乗れるでしょう。さあ、ヨモダ VS 富永、投げる、投げ、ダッシュ投げ、ショートは、うわ、あの位置でショートするの、うわー、ヒット確認してる、あ、初段当たってねえのか、今の、ダイパー、さあ、ヨモダ優勢、投げ、引きつけ EX10 パー、ヨモダ先生、イエクスぶっこんできた、大剣イエクス、
お祭りからのショート入れてスタート攻撃ゲージはあるぞ。えー正義はよもだにあり。 You win. You have no dignity. これは正義でした。雇用問題に発展するのは後ほど確認しましょう。これは逆算リーチで大勝ミモラ。もう西日暮里北京とか言われてる、かわいそうに。ヨモダでも試合内容完璧だった感じもあるし、ほぼほぼ。違う、そういうわけじゃないけど。あの正義、あの正義、あと東京総本山っていうの、東京総本山だから総支部だからあるんですよ。そこにヨモダいたんですが、先日解雇されまして、再雇用かどっちが雇うかみたいな話になってる。さあ投げて、ニモちゃんは正義、なるほど。さあ、レバチュージェッパー、ダートコーク投げる、ブロー投げ、画面足持っていく、ワンツースリーで暴れる、正中圏内までいけるかどうか、出し上げ、速い、うわー、ヨモダが砂漠圏内あるのか、これはこれは勝負にいったか。壊してさ、当たれば正中でおそらく死んでたでしょう。出し上げ、おお、これは打ってくる。しかしこの後どうするか、壊し、唐草は飛んでる、大抵ダッキングアッパーコーク、ダート、うわすっげえ目が今ショートはガード、うわーここはしゃがみだけ。さあどっちがどうなる、続きはガード、さあミモラもうじきゲージ溜まりますね、これうまっ、さばいてる、裏から大パンチョスト、なんだ今、うお怖え、あやっぱり飛んで大警告、前部の大パンチェスト五段突き、ダッシュ投げ、勝ったのは富永美モラマイケル。みんなみんなありがとう、これで悪を一つ消しておきましたね。ちなみにこれで半分ぐらいマヌーさんが、はい、今日の正義はミモちゃんということになりました。はい。ヨモダでもトミニーでもなく、はい、あのミモちゃんということになりました。いやいやいや、一緒一緒です。一緒一緒一緒です。はい、じゃあ次行きましょう。ごめんなさい。一緒です。F ジョーカー平吉バーサス。いや、やるできる。ありがとう。やっぱね、悪いやつに負けねえよ、 あんなもんにあんなもんに負けるはずなんだよ、俺らの三村さんが俺らの三村さんがあんなのに負けねえんじゃん。 F ジョーカー平吉 VS、桜田ザビコロと、正義とはなんかすごい哲学的な話になってきましたね。いく、試合はジャンケンした、はよ、ジョーカー
さあ先方考えてもらいましょう。生きて西日暮里の握り方えらい限定だね改札さあ前カメラにも映ってますが、さすがにこの辺はガチ悩みでございます。セミファイナルですね。さあ決まった、誰かな。平吉コロ、吉兄とコロとか、まあ懐かしいなおい。なんか久しく見てないこの組み合わせ。なんか昔昔千葉でよく見たけどさあどんな対決か。オロ、まことオロと聖中と役玉ですね。チェスト打ってくれ、投げる、壊しちゃえば当たんない。今度はやり直して膝。誠のそのしゃがみ姿勢がね、なかなかに愛されボディなんですよね。ベスト壊し下ろし、今の当たり方すっげー痛そう。あーこれはいい判断、裏から中パンブロリキルのいいさばき。あーさーい、水前中継ですね。今のようブロったなあれ。さあ聖中早めに吐けるかどうか。中盤、中盤強い。あ、画面端が絡むのでここは2択。いや裏行ってない、おろし聖中、これはよくあった。さあ失礼、ちょっと運営わちゃわちゃしてました。コロが勝ってジョーカーですが、さあ今日の好調そのまま出せるか。しかし今日コメントすげえな、もう1100とか言ってんの。どうでしょう、膝によ、大足。さあ石じゃなくてヤギを、おーやってくねー。リープから下がんない、後ろ投げ、大パン、半角か今。あー EX の一人じゃんけんぽんで浮いて、ひでゲージも回収。ジャークそのものだ、なるほど。あ、うまい、今のはいいお釣り。てか減りすぎだなこれ半分いったんじゃないか今。さあ今2をで画面端持ってきた判断は素晴らしい。鉄さん発動、奥ら先に中継が怖い。いやーまだやっていく、中盤ロー大剣打開で追っ返して、あるのか。さあこれ使うか使わないかなのか。ジャンプ中継ドセンター、綺麗に画面蹴りましたね。ファイナルラウンド、ゴーフォーイッ。さあバックステに
ヤ行からのスタートなぜ打ったのか、そしてゲージダメどういうあれだったの今。わあ、バックして早え。さあ、オロがかなりのらりくらりやってますね、金中継。投げる。じゃあ、コボックからですね。おお、綺麗に引っ掛けた。いやー、やっぱりお釣りが痛い。なかなかコロも徹底した立ち回りしてるんですが、うまくヤギはびっくりしました。あ、これは厳しい。その球2つ重ねはどうにもならないか。さあ、大将はイーク登場でございます。さあ、今年はプレイのダッドリーでとんでもないチームを組んでいるため、本人がとっても怖がっておりますが、サードはマジ頑張ってます。今は茨城に飛んじゃってて、ちょっと普段はサードできたりということですが、毎週末必ず帰ってきてます。そのぐらいにクーペに向けての思いは強いです。さあ、そのあたりの仕上げ方を見せていただきましょう。ただオロダドっていう感じがきついんだよな。割とやってる2人だとは思いますが、てか知らない2人じゃないので。後ろ投げ、下り陣中ガード、なんとかまずは画面足を脱出。カニだと、しゃがみチューパー電光石火。やる気全一は後の全一と名言でございます。いや、今の当たり方ひで。さあ、オロは先ほどと同じ、まあ寄せては離れてみたいなのらりくらりな感じですが、そこでショートコークまでカニー、リバサでなんか出てましたが、ダッキングアッパー、埋める勇気というのもありますのでね。ゲージもあったんで EX 何鬼ヤンマにヤ行っていうの選択肢も十分考えられましたが、でも何人の世界が見てるのやべえなそれ。あの状況で殺せるタクを即持ってきたっていうのはどういう読み合いなんでしょうね。さあ、アレックは桜田です。スイッチ側もエイフのコメントにハートがついてんだよな。今日長いね。あのプレーオフが激アツだったとか、あの三つどもえが2回もあったので人数も多いし、もう7時ですが、現在準決勝第1試合ですね。あと3試合です。マジかそれ、しゃがみ中パスかしコーク、ダッシュガード、うわー、仕込み中パンに EXL も大パン、うわー、ラドロド内径が強え。しかし投げ返されて、ここで送らせ、だいぶ待っての大パン。レバー、ここジェッパーまでガードしてる、投げる、フォークはかす当たりだが、うわー、今度はどっちがトランポリンか分かんねえってくらい飛んでる。あー、うまい。これはスパキャンレイドでブロってる、完璧でした。勝ったのはザビ桜だ、このチーム。エーク、お疲れ。じゃあ次の試合いきまーす。あ、お願いします。オールキ太平一世 VS 富永美穂のマイケルタン、マジか。
い、じゃあ太平試合なんで俺やりますかね。はい、抜き太平一世対富永美村マイケルタンですね。はい、現在じゃんけん中です。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。病院から抜け出してないですよ。そうですね、マイケルタンはストフォー、ウルフォー有名でしたね。はい、どうでしょう先方申告。ありがとうございます。はい、じゃあマイケル団体、太平ですね。はい、それじゃあ準決勝第2試合先鋒戦行ってみましょう。太平が何今ゼロ勝なの？コメントでそう言われてますね。はい、じゃあ行ってみましょう。さあ開幕、ただ相手悪いですね。マイケルタン移動投げグラップ、さあ大パンスフィア中足タックル、イージスまず1枚張っていくが届かず三角飛びで回避していく中足大翼戦。さあこの角度のワイプはごめんなさい仕様です。ないから投げを抜けて、さあ立ち中継ですね。立ち中継でまずはマイケルダウン、タックル、おっと珍しいタックルが抜けてきましたね。さあしゃがみ台中足、これもガード間に合っている。タックルイージス挟んでダッシュさあちょっとズーズー締めでいったが、あのぐらい強気の方がいいのかもしれません。チュンリー戦、さあ見せ場なし。さあ中堅は一世、さあマイケルタン VS 一世、開幕高い鉄腕絶唱、さあ早い現役人発動してリープを絡めていく鉄腕高い絶唱。さあ深めの来撃手、来撃手最後は、立ち中継、ラウンド2現役人発動して、さあしっかり3回ブロッキング、移動投げ八景気候圏、ここはゲージを吐かない。さあゲージ発動5番で追い返していく、
さあマイケル対ナイスガード EX バード中足機構拳移動投げプロからゲンキック投げ安定してますね。ファイナルラウンド さあゲージが欲しい一斉雷撃手からさあバク転現役人発送中断さあ画面端追い込んでいるのはマイケルターン取り囲状態さあ一斉どうする投げからゲージが欲しいが中足雷撃手ブロッキング待っていたかのブロッキング移動投げ移動投げ抜ける最後は下風呂読み勝ちました。さあ大将が、抜きあ、大丈夫ですよ。全然支援は全然大丈夫です。さあ抜きは今日どっちの大抜きでエントリーしてんのかな。大抜きですね。ごめんなさい、俺の癖ですね。さあちょっと始まっちゃってますが移動投げからハザンパッケー気候圏本翼戦先制していったのはグレーの方抜き大抜き春里さあ開幕両者ハザン大パンゲンさあ中間距離前中キックさあ中足本翼戦決まって三角飛びSHI確認抜き強しさあ三立ては阻止しました。さあ中堅が、富永見ていきましょう。さあ両者画面中央垂直ジャンプとダッシュ中キック様子を見ているがさあ歩きながら大パンハッケ気候拳剣移動投げさあ大貫チュンリーが押しているが EX 下ろしブロッキング後ハッケ砲翼戦距離を取ってゲージも回収バックジャンプ中継さあ中足砲翼戦これしゃがみヒットなんで痛いですよ。さあ立ち中継対空になっている。さあゲージもろもろ溜まっていくがニュートラ体系中足砲翼完封勝利大抜き二人抜き さあ大将
ミモラ。大将戦、大貫チュンリ対ミモラマコト。さあ唐草大パン EX チェストチェストの後は生唐草ダッシュ投げ、早い展開になっている。スタンして大パンチェスト。さあミモラがリーチをかけていく。さあかなり理想的な感じで1ラウンド目は取りましたね。ゲージ状況もいいです。チェスト中足、三立て阻止しました。早手からの正中線五段突き、ちょっと中足から出ないラウン出ないところ何か所かありましたね。さあ決勝戦じゃんけんだけしといてください。ムービー、ピクチャー、キャンディー、キャンディマイク上げて。はい、それじゃあ、今期最終戦、最終戦ですね。サードマニアックスボリューム12ですね、今年最後のマニアックス決勝戦行ってみたいと思います。それでは盛り上がっていきましょう。さあ先方が桜田とマイケルさんですかね。さあスタートしましたが、これはキャラ的にはだいぶ厳しいが、アレックス一軍桜田ニュートラ大パンチでバードを潰していく。巨拳投げからの立ち中継 EX エルボー、いい感じで試合運んでいる。移動投げリープ、エルボー小中ターゲット、アレックス使いっぽいですね。さあラウンド2、中足保育、さあしっかりガードして EX エルボー、
大足。さあ、ジャックパワーボムから置き攻めはスタンピード、壊しレイド、これお見事。 EX バード、タッチ中継、タッチ中継、スタンピード、前入れ中キック。さあ、決勝戦先鋒戦にふさわしいいい試合になっている。ハッケー、ダッシュ投げ、立ち中継のセンターを狙っていく。さあ、下風呂一手読みからレイドまでつないで、さあ、たまらず EX スピニングワードキック、スタンピード大。さあ、立ち中継機能している、中足強欲。さあ、競り勝ちました、ゼロドット。この一勝はでかい。先鋒戦制したな、桜田アレックス。さあ、今回は順番入れ替えてきましたね。中堅でミモラ、さあ先鋒中堅戦見ていきましょう。 EX エルボー、唐草かわしていく。この組み合わせもね、だいぶきついんですよ、これ。僕、アレックス好きなんで使ってるんですけど。移動投げ。さあ、桜田、前取り、お見事。さあ、前出し、前出し。さあ、はやてから成中。さあ、台形振り回すのも強いです。台足、 EX エルボー、赤風呂失敗に。さあ、ブロッキング対策で飛びをいろいろ変えてますね、桜田。うわ、厳しい、盤石の守り、ミモラ。キャラ対、厳しい。さあ、レイド、おっと、からをヒットして、最後は投げが決まって、ミモラ仕事しましたね。さあ、これで中堅対決になります。さあ、ザビゴーキー先に座っていく。さあ、下段下段。さあ、ミモラの打撃が全て当たる。あれ、今のラウンドいいとこなかったっすね。さあ、ラウンド2、ザンク中足。さあ、距離を取る、投げは通るが、 EX はやって、ガラクサ、いや、流れがない。正中線五段突きスタン、ザビー、ザビー19秒
19秒で終わり。じゃあなんで今帽子脱いだんだよ。じゃあなんで脱いだんだよ。さあ大将がコロ、さあおっと開幕吹き上げ、さあコロも中継、しっかり確認している。さあミモラ大きくリード、さあ厳しいコロ、一輪車からダッシュ、タクはかけに行ったんですけどね。さあラウンド2、さあミモラリーチ、さあここでヤギョ玉正面から正中、アッパー二段ジャンプを駆使して逃げたいが、さあ全て当たる、投げから、さあここで突き上げ、さあどうする、カラクサが通る、優勝はミモラ富永マイケルさんですね。おめでとうございます。あ、はいはいはい、じゃあ大会の方終了なんで野試合台として開放しますね。ちょっとインタビューっていうか一言もらえますかね。おめでとうございます。はい、じゃあちょっとカメラ合わせてください。はい、はい、あ、オッケーです、オッケーです、オッケー。あ、そこでいいっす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 。はい、じゃあ一言ずついただきましょう。じゃあ端からマイケルさんからおめでとうございます。あ、ありがとうございます。初めてマニアックス優勝したんで嬉しいです。あ、マニアックスか、あのクーペも頑張りますんで九州チームで頑張ります。はい、おめでとうございます。さあミモちゃん、はいあ、でも地獄のプレーオフからね、こうやってね勝ててめっちゃ嬉しかったですね。あ、抜けたのはトミニーのおかげなんですけど、ね、このまんま黒帯も頑張りますんで、応援お願いします。はい、はい、おめでとうございます。本戦はなんかよくわかんないチームですねはいはいはい、じゃあ富永、やっとここまで来れました。数々の悪いやつを一つ一つ潰してようやくここまで。何言ってんのお前長い戦いでしたはい、黙らして、で最後地獄のプレーオフまで追い込まれて、でも正義の心はやっぱりついえなかったっていうことですね。はい、それすごいね。プレーオフに落とされて、悪いやつに落とされたんですけど、でもそれでもと言い続けました。でもなんかコメント見る限りだと、なんかこれやばいね、役の売人にしか見えないって書いてあるね。違う違う、どういうこと、何見てたんですかこれ。いや、わかんない。あ、そういうこと。まあ、そうだね、役の売人と好青年って感じだね。いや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 、はい、まあ、とりあえず久しぶりの優勝で本当嬉しいですね。そうだよね、はい、今までなんだかんだ言ってできてなかったんで、
まあでもまあ三村さんとマイケルさんのおかげでここまで来れましたね。本当二人ともありがとうございました。はい、おめでとうございます。そして応援してくれた皆さん、みんなありがとうございました。はい、じゃあ写真撮りましょう。じゃあちょっと写真をなしますあ、フィルも写真撮りたい。はい、おめでとうございます。はい、おめでとうございます。あ、ちょっと待って、若松さん、写真を。若松さんが今、あ、じゃあいい顔してね、いい顔してね。まあでも優勝候補の一角がしっかり勝ったって感じですね。はい、おめでとうございます。おめでとうございます。じゃあこちら、来月って来年一発目のインタビューになるのかな、これ。ないのか、最後は。来年一発目はね、クーペの結果なので。あ、じゃあ12回目はいいんだ、インタビューなくて。はい、お疲れ様です。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで、サードマニアックス、ボリューム12ですね。今期は、あと来週式でもう一回ありますが、大山では最後ですね。そうですね。はい。はい、お疲れ様でした。はい、ゼロ兵です。頑張ります。あと1ヶ月。はい、あと先ほど支援の方が連絡くれたんですけど、まあ DM かメールいただければね、はい、何でも全然いつでも対応できますんで、どんな形でも運営にコンタクトを取っていただければ、クーペレーションカップ、まあドネーション募集中です。よろしくお願いします。はい、とあと合わせて本日がパンフ掲載締め切りとなっております。そうですね、はい、パンフの掲載締め切り、まあ一応パンフの掲載締め切りっていうのは締め切りみたいなもんですからね。まあまあ本締め切りはまあ先があるんですが、はい、一応皆さんここまでに、まあ1ヶ月前ってこともあるので、参加する人、分かってる人はなるべくエントリーしてねって感じですね。でそうですね、今日だけでもうバカバカと、いつも通りな感じで最終日にすげえ人数増えてるので、あとまあ会場にいる人でエントリーまだしてない人とか、ここでやっちゃってもいいんでね。ああ、大丈夫ですよ。もしエントリーしたいんだったら、はい、ここでもできます。できます。そうですね。あと何、宣伝は何がありますか？取り急ぎは来週の、ビギナーズがありまして、来週、そうですね、来週は、大山で土曜日に、12月、まあ、今年最後のビギナーズがあります。で、9日日曜が、四季のマニアックス。これが今期のポイントランキング最終戦となります。ので、皆様よろしくお願いします。で、もう一個が、忘年会ですね。12月の15日の土曜日、イスク、にて、15時23時かな。まあ例年通りの、サードのお祭りというか、あ、これ動画勢の人も忘年会ジャブジャブ来ちゃっていいですよね。あ、来てくれて大丈夫ですよ。選手じゃなくても、はい、忘年会から来てサード店になったやつもいます。生ハムって言うんですけど、はい、なんで別にゲームね、やんない人でもね、ただみんなで飲み散らかそうぜっていうのはね、でも全然いいです。普通に何家庭用と筐体のサードが置いてあって、普通にみんなで飲み食いして遊ぼうという会なので、誰でも大丈夫です。酔っ払うといろいろやばいからね。あ、やばいのもいます。俺昨日ほらラジオ出たんですけど酔っ払ってなくて本当に良かったって、吉原さんとかから LINE 来ましたからね本当に良かったって。そうなんですけど、やっぱり公式っていうかやばいじゃないですか、あれ、オールナイトニッポンとかやばいじゃないですか。民放の公共の電波ではまずいっす、まあ、そうだよね、たまに言葉が激しいのでそうなんだよね。ダメなのもあります。だからシラフでね、丁寧にやりましたよ丁寧に丁寧でしたねそう、責任取れるから忘年会だと。そうね、うん、まあ責任、そういう意味では、ね、怒られても責任取れますからね、はい、でもちゃんとしたやつはやばいんではい、はい、というわけで、まあクーペ前のマニアックスは最後ということで、まあ忘年会でまたわちゃわちゃ騒ぐとこうとは思いますけど、こっから先本当にクーペに向けて走ることになります。そうですね、はい、ということで準備も、もろもろ進んでいくことになりますが、改めて支援の方と、あとはサードの基盤の話ですか。そうですね、サードの基盤貸してくれる人とかいたら声かけてくださいね。一応うちもいっぱいあるんですけど、何かあった時の予備とかも必要ですし、はい、サードね、例年通り14台進行とかになると思うんで、ですね、最近ね、もう修理が終わっちゃったんですよ、サードの。まあいろんなやり方はあるんですけど、ここじゃ言えないようなこともなんで、まあ、まあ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 、もしね、これ貸してあげるよっていうのがあったら、借りたいなっていうのもありますし、はい、ぜひ。そうですね、まあできればね、ニュートンだけでなんとかしたいんですけど、まあうちの場合サード何枚やっても足んないですからね、正直。そうなんですよ、はい、
バッテリーが上がっちゃうとやばいんですよ、あれ。ですよね、一回死んじゃうと終わりなんですよね。そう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 、なんで、そう、終了したんですよ、電池交換も。なんで、なかなかロムだけまだ直してて、ロムももうじき来年2月で終わってしまうっていう。そうなんですよね、非常に厳しい状況なので。そんなわけで、今日はでもまあクーペ前の大会にふさわしいものとなったとは思います。そうですね、まだみんなの試合やりまくってますし、うん、この後僕らもあ、なんかフィルがインタビューしたいって言ったんでちょっと やらせてもらって、はいはいはい、まあ、あとは東進祭とかエボジャパンとかでっかいゲーム大会いろいろありますんでね。ありますね、はい。なんかみんなも参加するのがあったらぜひぜひ参加してもらいたいですし。そうですね、嬉しいですね。まあサード勢とりあえずクーペかな。来年、改めて、1月5日プレクーペ、1月6日クーペレーションカップ、そして 1.7 の高野祭も平日ですが例年通りにやります。はい、全部壊れたら終わりにしないようにいろいろやります。いろいろやります、いろいろなことを。はいはい、そういうわけでなんとか、クーペ頑張っていきたいと思いますので皆様よろしくお願いいたします。そうですね、まあ久しぶりに僕も今日はマイクやらせてもらったんですけど、なんかありますかね。まあ簡単にご質問、まあちょっとだけならご質問って感じですかね。ありがとうございます。大丈夫かな。あ、でもこれみんなコメントってさ、喋ってる間にかね、カタカタやってるから。そうね、ちょっと、うん、ちょっと待ってみましょう。あ、ありがとうございます。まあここからもう死ぬ気で頑張るしかないかなって感じですね、例年通りですと。あとはまあそうですね、こんなとこかな。まああとみんなガンダムナラティブを見に行ってくださいね。見てんだけど見に行けねえ、しばらく早めに。よし、じゃあそんな感じでいいですかね。いいですかね。はい、じゃあ皆さん忘年会、クーペレーションカップ、あと式マニアックス、あと3つありますけどね。そうですね、参加の方よろしくお願いします。お願いします。エントリーの方今日締め切りなんでぜひぜひお願いします。あと支援の申し込みは先ほども言ったんですけど何でもいいです。ツイッターでもメールでも何でもいいです。はい、なんでじゃあ、この対戦終わりました、このの試合終わりましたら、終了したいと思います。お疲れ様でした。お疲れでした。配信の方ありがとう、視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。You win.